はい、皆さんこんにちは。日本語教師のゆかです。本日の動画は実用日本語です。実用日本語シリーズの動画では日本人同士の自然な会話表現が学べます。今日は駅からホテルへ自分の荷物を送る時の手続きの会話を紹介します。このシリーズももう40回目を迎えました。いつも見てくださっている皆さん、本当にありがとうございます。このシリーズでは日本人同士の自然な会話表現をご紹介します。短い会話なんですが、その中には重要な文法事項とか会話特有の表現などがたくさん含まれています。それを一つ一つ解説していって、最後には全部聞き取れるようになることが目標です。ぜひ最後までご覧ください。今日の動画は岡山駅で撮影をしました。駅からホテルへスーツケースを送るサービスがあって、それを利用する時の会話です。私とスタッフの男性が会話をしています。何を言っているのか、重要な単語は何なのか、ぜひ集中して聞いてみてください。最初は何もわからないかもしれません。でも安心してください。今日のこの動画を見た後にはわかる部分が必ず増えています。短い時間でも自分が成長できるということを実感してほしいです。それでは早速始めましょう。まずは今日の練習の流れを説明します。最初に日本語の字幕がない動画を見ます。この時点では全体が把握できれば OK です。一つ一つの言葉が聞き取れなくても問題ありません。次に重要なキーワードを10個提示します。このキーワード10個に集中してもう一度同じ動画を見ます。続いて私から重要な表現を解説します。そして日本語の字幕がある動画を1回見ます。そして最後に字幕がない動画を見ます。最初には全くわからないと思っていた会話が最後にはわかるようになります。だんだん自分が理解できるところが増えていく過程をぜひ経験してください。それでは早速始めましょう。最初に一度動画を見ます。これは字幕がない動画です。私は岡山駅の荷物を送ってくれるサービスステーションへ行って係の人と会話をしています。どこへ送るのか、いくらかかるのか、そして到着の時間はいつなのか、いろいろ重要な内容が含まれています。では一度聞いてみましょう。どうぞ。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの。今日ちょっと日程表か、今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。で、1個につき1500円。はい。で、宿泊されてる方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先。そうですね。わかりました。ホテルスパイに夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。はい、いかがでしたか？今の時点で全くわからなくても問題ありません。だんだんわかるようになっていきますからね。では重要なキーワード10個を提示します。こちらです。倉敷、荷物、ホテル、日程表、わかりました、1500円、宿泊、名前、連絡先、5時。はい。ではこのキーワード10個に注目してもう一度同じ動画を見てみましょう。どうぞ。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの。今日ちょっと日程表か、今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。で、1個につき1500円。はい。
で、宿泊されてる方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先です。そうわかりました。ホテルスパイになります。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。ありがとうございます。はい、いかがでしたか？ホテルとか5時など何かキーワードが聞き取れましたか？では続いて会話の中の重要な表現について私から紹介します。最初に私がスタッフの方に対してこのように言いました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。倉敷というのは岡山県の地名です。今私は岡山駅にいて、そこから少し離れた倉敷にあるホテルに宿泊をします。今日はそこに荷物を送ってもらう手続きをします。そのために私は係の方にこのように言いました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。最近日本の大きい駅ではこのように今日の夜宿泊するホテルに荷物を送るというサービスがあります。荷物を送る会社とホテルが提携をしていて、そのようなホテルに宿泊する場合は、例えば朝大きい新幹線の駅に到着した時、荷物をその送ってくれる会社の人に預ければ、そのままね、何も持たないで昼間観光をすることができます。そして夜ホテルに到着した時にはもう自分の荷物もそのホテルにあるという、とっても便利なサービスです。それを利用するために最初にこのように言いました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。最初の倉敷という地名の後の部分の方に注目してください。倉敷の方。ここでの方というのは方向、方角、方面という意味です。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。何の方を使った他の例文としては、例えばこのようなものがあります。北の方の空に雨雲がある。北の方、これは北の方角とか方面、方向という意味です。北の方の空に雨雲がある。海の方に住宅街が広がっている。海の方というのは海の方面、方角、その方向という意味です。海の方。今私は岡山駅にいて、そこから倉敷の方向、方面に向けて荷物を送ってもらいます。そのため倉敷の方と言いました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。続いて送っていただきたいというここに注目してください。動詞の定型プラスいただくの形です。いただくはもらうの謙譲語です。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。今私は彼らにサービスをお願いする立場です。なので私は丁寧に送っていただくという表現を使いました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。今回はいただくがいただきたいというふうに自分の要求、希望を表す形に変わっています。送っていただきたい。送っていただきたいイコール送ってもらいたいです。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。
動詞の定型プラスいただくを使った形として、例えばこのような例文があります。私の作品を先生に見ていただきました。見ていただきましたイコール見てもらいました。皆さんにはこれからゲームをしていただきます。ゲームをしていただきますイコールゲームをしてもらいます。今回私がなぜ動詞の定型プラスいただくの形を使ったのかというと、今の私の立場としては彼らにサービスをお願いする立場ですよね。もし彼らがそのサービスを提供しない、ダメと言ったら私はそのサービスを受けられません。そのサービスは私にとって非常にありがたいこと、恩恵があることです。そういうことを表すためにていただくと言いました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。今回私は後で倉敷のホテルと言いましたけど、最初から倉敷のホテルに送っていただきたいと言った方がスムーズだったと思います。なので皆さんがこのようなサービスを利用するときは、どこのホテルというふうに最初に言うといいと思います。私は最初に言うのを忘れたので、今回後で追加しました。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。そしてスタッフの方はこのように言いました。ホテルですか？はい。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。このようにそれはホテルなのだということを確認するためにスタッフの方はこのように言いました。ホテルですか？はい。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか？はい。そして私は自分がそのサービスを受けられるかどうか、あるいは彼らが今そのサービスを提供できるかどうかちょっと心配だったので、このように言いました。大丈夫ですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、ここでの大丈夫ですかの部分は、いいですかとか問題ないですかというふうに置き換えても構いません。今回私は大丈夫ですかと言いました。はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、そしてその後スタッフの方がこのように言いました。ホテルいうのは、ホテルはどちらですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、これは提携しているホテル限定のサービスなので、どのホテルかというのは確かに重要な情報ですよね。それでスタッフの方はこのように私に聞きました。ホテルいうのは、ホテルはどちらですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、最初の部分、ホテルいうのは、このいうのはというのはと同じ意味です。私が倉敷のホテルと言いました。そのホテルというのは具体的にどのホテルだという意味で、ホテルいうのはと言いました。はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、これは会話特有の表現です。ホテルいうのは、ホテルはどちらですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、それから続いて、ホテルはどちらですかのどちら、どのホテルとかどこのホテルと聞きたくてこのように言いました。ホテルいうのは、ホテルはどちらですか？はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイリスクエアの、どちらを使った他の例文は、例えばこのようなものがあります。ご出身はどちらですか？相手の出身地を尋ねるときに、ご出身はどちらですかと丁寧に聞きます。丁寧じゃない普通の言い方だったら、出身はどこですかと言います。
それから2つ目、今どちらにいらっしゃいますか？どちらにいらっしゃいますかはどこにいますかと同じ意味です。それから例えばレストランで A と B の2つのコースの選択があるときに、どちらのコースがおすすめですかと聞きます。今回はそのホテルの場所とか、あるいはその提携しているホテルのリストの中のどのホテルという意味で、ホテルはどちらですかと言いました。はい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイビースクエアの、続いて私はこのように答えました。アイビースクエアっていうはい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイビースクエアの、今回私が宿泊するのは倉敷にあるアイビースクエアという名前のホテルです。それでこのように言いました。アイビースクエアっていうはい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイビースクエアの、私が話した部分の最後のっていうはというと同じ意味です。これは話すとき、会話の時によく使われます。との部分が小さいつプラスてに変わります。アイビースクエアっていうイコールアイビースクエアというはい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイビースクエアの、そして今回はこの後すぐにスタッフの方が話を続けたので、私の発言はここで終わりましたが、もし完全な文にするなら、例えばアイビースクエアっていうホテルですとか、アイビースクエアっていうホテルに泊まります。このように完全な文で言います。今回はね、途中で終わりました。アイビースクエアっていうはい、大丈夫ですか？ホテルどちらですか？アイビースクエアの、続いてスタッフの方がこのように言いました。今日ちょっと日程表か、今日の宿泊の日程表をちょっと今日ちょっと日程表か、今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。はい、ここの部分はちょっと長いし早口だったので、もしかしたらちょっと聞き取りにくいかもしれませんね。日程表というのが重要なキーワードです。今日ちょっと日程表が、今日の宿泊の日程表をちょっと今日ちょっと日程表か、今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。まずはという部分。というのは自分が次に言うことを少し考えている場面でよく使います。今日ちょっと日程表か、今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。そしての続きの部分。今日ちょっと日程表か。この部分は実は文としては不完全です。いろいろ省略をされていますね。会話の時はこうやって思いついた順番に単語をどんどん並べていくということもあります。ちょっとというのは少しとか軽いというような意味があるんですが、ここでなぜスタッフの方がちょっとという言葉を使ったのかと考えてみたら、その私がホテルに宿泊するというその証明である日程表を簡単に確認をしたいという気持ちがあります。そんな一つ一つ名前とか私の住所とか何日から何日までとかそこまで詳しく確認する必要はなくて、ただ私がここのホテルを予約済みだということを軽く確認したい。その軽く簡単にという気持ちでちょっとという言葉が間にね挟まっているのだと思います。なので、もし書き言葉とかね文で書くならちょっとの部分は省略して直接今日の宿泊の日程表を見せてくださいと言います。でも実際の会話で、特にちょっと仕事で忙しくしているような場面だといろんなね省略があったりとか、その時のこの感情の揺れ動きとか
必要なこと、優先することとかパパパッと並べてしまうようなこともあります。今回はまさにそのような会話ですね。はい、今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。で今回のこのスタッフの方の会話で最初に今日ちょっと日程表かと言いました。もしかしたらここのサービスステーションでは日程表以外に見せるといいものがあったかもしれません。私がホテルに宿泊するということを証明するものとして一つの選択肢は日程表、また他にも何か確認の方法があるのかもしれません。それで、その日程表かと最初に言いました。でもその後に続いて今日の宿泊の日程表をちょっとというふうに最終的には日程表を見せてほしいというふうに言いましたので、多分一番いいのはその宿泊の日程表を見せることなのだと思います。はい、今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。そしてこのスタッフの方の文も最後まで続いていないですよね。途中で終わっています。ちょっと点々点という感じ。もし完全な文にするなら、例えば今日の宿泊の日程表をちょっと見せてくださいとか、今日の宿泊の日程表をちょっと確認させてくださいとか、そのような文になったと思います。今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。その後私はこの場面、この状況でホテルの日程表といえばもちろんそれを彼らに見せて私はここに泊まるのだということを証明するという意味だと理解しましたのでこのように言いました。わかりました。はい。今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。続いて料金について説明をしてくれました。1個につき1500円になります。1個につき1500円。はい、ここではにつきの部分を注目して見てみてください。1個につき1500円になります。1個につき1500円。ここでの意味はスーツケースや荷物1個ごとに1500円が必要だということです。なので2個だったら3000円ですね。3個だったら4500円とそのような意味です。1個につき1500円になります。1個につき1500円。このにつきというのはよく料金とかサービスの説明に使われます。例えば今回のようにスーツケースを送るというサービスの料金の説明で1個につき1500円とか、あとは荷物を預かるサービスだったら1日につき3000円とか1時間につき1000円とか、そのようなねサービス料金の説明の時によく見られます。1個につき1500円。他にも例えば子ども1人につき10万円支給します。ある政府が子どもが家に1人いたら10万円支給する、2人だったら20万円、3人だったら30万円というルールがあるときに1人につき10万円支給します。このように説明をします。1個につき1500円。続いてスタッフの方が紙を私に渡してこのように言いました。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。で宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先。わかりました。まずは宿泊されてるのされてるという部分に注目してください。されてるはされていると同じです。
会話では「い」を省略することがよくあります。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。はい、名前と連絡先そうです。わかりました。例えば食事を食べてるとか飲んでるとか、食べてるイコール食べている、飲んでるイコール飲んでいる。会話ではこの「い」が省略されることがたびたびあります。今回も宿泊されているという意味で宿泊されてると言いました。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。はい、名前と連絡先そうです。わかりました。ちなみにこの宿泊されてるあるいはされているというのは敬語の一種です。スタッフの方は客である私に対して宿泊されているというふうに、敬語の尊敬語の意味で使いました。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。はい、名前と連絡先です。わかりました。それから方という部分、これも注目してください。実は前の会話で倉敷の方と私が言いました。同じ漢字を使いますが、ある時は方、ある時は方と読みます。さっき紹介した倉敷の方というのは方面、方角という意味ですが、宿泊されている方というのはこれは人という意味です。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。はい、名前と連絡先です。わかりました。例えば宿泊する方イコール宿泊する人です。他にもこのように使います。あの方が森本先生です。あの方イコールあの人。若い方がよくいらっしゃいます。若い方イコール若い人です。人よりも方の方がより丁寧な印象を与えられます。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。はい、名前と連絡先です。わかりました。それからお名前の部分、これは丁寧さを表すおが付け加えられています。そして続いて連絡先、今回スタッフの方は連絡先の前には何もつけませんでしたが、もし付け加えるならごを付け加えます。お名前とご連絡先。このように単語によっておまたはごをつけます。基本的には和語にはおをつける、そして漢語にはごをつけるというルールがあります。それからカタカナの言葉にはお、ごはつけないというこのような基本のルールがあります。例えばこういう申込書に書く項目だったら、名前、電話番号、これはおをつけます。お名前、お電話番号、そして住所、連絡先、これはごをつけます。ご住所、ご連絡先。今回スタッフの方は名前の前におをつけました。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。はい、名前と連絡先です。わかりました。それから今回のスタッフの方の話ですが、とが2回使われていますね。お名前と連絡先と、このとの後には本当だったら別の名詞を入れます。例えば、お名前と連絡先と住所をお願いします。このように使います。ただ、おそらく今回このスタッフの方は何を書いてもらうかと説明をするときに、名前、連絡先、あともう一つあったかなと多分頭の中で考えたんだと思います。でも実際にはもう一つは必要なくて2つだけだった。だから「と」まで言ったんだけど、そこで止めて最後に「お願いします」と言いました。多分ね、そういう思考だったと思います。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。
で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先そうでわかりました。なので今回の文をもし完全な文で言うんだったら、宿泊されている方のお名前とご連絡先をお願いします。このようになります。ただ会話ではね、いろいろなイレギュラーなこととか突発的なことっていうのがよくありますからね。今回スタッフの方はこのように言いました。宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いします。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先でわかりました。そして私はこのように言いました。はい、名前と連絡先ですね。わかりました。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先でわかりました。ここで私が使ったですねというのは確認の意味があります。さっき相手が言った内容を確認するという意味でですねと言いました。はい、名前と連絡先ですね。わかりました。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先でわかりました。ここでは私はお名前とは言いません。なぜならそれは自分のことだからです。相手のことだったら丁寧さを表してお名前、ご住所、ご連絡先、お電話番号と言いますが、自分の名前、電話番号、住所の場合はおとかごはつけません。はい、名前と連絡先ですね。わかりました。で、宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先でわかりました。そして間で私はお金を払って、その後スタッフの方がこのように言いました。お釣り控えになります。ここでの控えというのはレシートとか領収書の意味です。何月何日に何を買った、何のサービスにお金を払った、それはいくらだったということが書かれた紙です。それを控え、または丁寧さを表すならお控えと言います。お釣りお控えになります。それから最後の部分になります。これは決して変化を表しているわけではありません。日本で接客をする人が習慣的に最近よく使う表現で、意味はですと同じ。つまりお控えですはお控えになりますと表現されます。本来だったらになりますというのは変化を表すときによく使いますよね。例えば今は高校生でも来年の4月からは大学生になります。その自分の身分が変わるというそういう時も大学生になります。変化を表す。あとはいい形容詞とかだったらくなるの形で暑い、暑くなる、来週から暑くなるとかね。このなるっていうのは変化を表す時よく使いますが、この日本の接客をする場面で、例えばレストランで料理を持ってきてくれる時に時々店員さんがこちらコーヒーになります、こちらサンドイッチになりますと言います。この場面でのになりますはですと同じ。コーヒーです、サンドイッチです、あるいは丁寧に言うならコーヒーでございます、サンドイッチでございますと同じです。今回もスタッフの方は控えになりますと言いました。意味は控えです、控えでございますと同じです。お釣り控えになります。そしてその後スタッフの方が時間について説明をしてくれました。夕方5時までには届いてるかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。ここではまでにはに注目してください。夕方5時までには届いているかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。
ここでの5時までにはというのは遅くても5時、その時間の最も遅いラインを表す最低の条件とか最低ラインとかを表します。夕方5時までには届いてるかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。5時までにはというのは今回のこの場合だったら荷物がそのホテルに到着する最も遅い時間は5時。ただ一般的に考えて5時より前には到着しているだろうという推測です。その時に5時までには届いてるかと思いますと言います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。夕方5時までには届いてるかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。までというのはその時間の期限を表しますよね。例えば今日の授業は6時までですと言ったら授業の時間は6時が最後です。6時に終わります。6時までです。その期限を表すまでの後ろににはをつけると5時というのは最低ラインだ。時間で言えば最も遅い時間だ。少なくとも5時、遅くても5時という意味で5時までにはと言います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。このまでにはを使った表現として例えばこういう例文もあります。荷物の整理はいつ終わりますか？来週までには終わると思います。荷物の整理にかかる時間として来週というのは最も遅い時間です。なので自分としては来週より前に終わる可能性が高いと思っています。その時に来週までには終わると思いますと言います。今回は荷物が到着する時間について夕方5時までには届いてるかと思いますと言いました。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。それから届いてるというこの部分も注目してください。これもまた会話特有でいが省略されています。届いてるイコール届いているです。夕方5時までには届いてるイコール夕方5時までには届いている。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。先ほどは宿泊されてるというところでもいの省略が見られましたね。宿泊されてるイコール宿泊されている。今回だったら届いてるイコール届いている。他にも読んでるイコール読んでいる。分かってるイコール分かっている。来てるイコール来ている。このように会話ではよくいが省略されます。夕方5時までには届いてるかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。それから最後の部分、かと思います。これはと思いますをさらに柔らかく表現した言い方です。自分の考え、推測、判断とかを断定をなるべく避けて優しく柔らかく伝えたいという時に使います。夕方5時までには届いてるかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。なので伝えたい意味としては夕方5時までには届いていると思いますと同じです。ただその同じ伝えたい意味なんですがより柔らかくより断定を避けた雰囲気にするときにはかと思いますと言います。他にも例えばこの店は男性の客が多いかと思います。多いかと思いますイコール多いと思います。でも多いと思いますと多いかと思いますを比べたらその断定の度合いはと思いますの方が強いです。よりもうそれを信じているという感じ。
で、かと思いますはそこまで断定はできない、あるいは断定はしたくないというようなニュアンスです。この店は男性の客が多いかと思います。それから下、新人には難しい任務かと思います。難しい任務かと思いますイコール難しい任務だと思います。この名詞とな形容詞の場合はちょっと形に注意してくださいね。だと思いますと言います。新人には難しい任務かと思いますイコール新人には難しい任務だと思います。ここでも比べた時には難しい任務だと思いますよりも難しい任務かと思いますの方がより断定の度合いが低いです。より断定を避けている、ちょっと柔らかい印象になります。今回はその到着の時間についてこのように言いました。夕方5時までには届いてるかと思います。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。そして私は分かりましたと答えました。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。はい、それでは続いて日本語の字幕がついた動画を見てみましょう。今一つ一つの表現について確認をしたので分かる部分が増えているはずです。挑戦してみましょう。ではどうぞ。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか。はい、大丈夫ですか。ホテルどちらですか。アイリースクエアの。今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。で1本1500円。はい。で宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先そうです。わかりました。ホテルスパイになります。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。はい、いかがでしたか？最初に比べて聞き取れる部分が増えたかなと思います。では最後に字幕がない動画を見てみましょう。今日一つ一つ確認をしたので分かる部分が増えていると思います。自分の成長をぜひ実感してください。それでは挑戦してみましょう。どうぞ。倉敷の方に荷物を送っていただきたいんですけど、倉敷のホテルに。ホテルですか。はい、大丈夫ですか。ホテルどちらですか。アイリースクエアの。今日ちょっと日程表か今日の宿泊の日程表をちょっと。わかりました。はい。で1本1500円。はい。で宿泊されている方のお名前と連絡先とお願いしますね。はい、名前と連絡先そうです。わかりました。ホテルスパイになります。夕方5時までには届いてるかと思います。わかりました。はい、いかがでしたか？今日は荷物を送る手続きをする時の会話を紹介しました。他にもレストラン、カフェとかホテルのチェックイン、チェックアウトとかいろいろな表現を紹介しているのでぜひご覧ください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。